主量1どのぐらいお酒飲みますかあなたは飲んべいだ。私は酒が強くてあまり酔わないです。あいつは大酒飲みだ。一度飲み始めたら死ぬまで飲む方だ。最近お酒の量が増えました。主量2 私はビールではあまり酔わないです。彼は飲みすぎる癖があります。私は酒が弱いです。私はどちらかというと下戸です。お酒を少し飲んでも顔が赤くなります。一杯だけ飲んでもすぐ酔います。カウン彼は 酒で潰れました。彼は酒で健康を崩しました。彼は辛さを酒で慰めようと思いました。酒を飲まない日が一日もありません。酒を飲みすぎて酔いつぶれました。スパルあなた酒癖とかある彼は酒癖が悪いです。 酒を飲むとよく笑う。私は酒を飲むたびに泣く。酒を飲んで泣くのは一番悪い癖だ。酔っ払ってまた同じことを言っているよ。いいかなり酔った。酒が回ってきた。彼は酒一本を完全に開けた。 彼はビールを飲んで酔ってしまった。一体どれほど飲んだの私はそんなに酔っていない。昨晩、一晩中酒を飲んで遊びました。飲んだくれた。前後の見境なく酔いつぶれました。 すきっぱらに酒を飲んでひどく酔った。彼はろれつが回らないほど酒を飲みました。彼は泥酔するまで酒を飲みました。彼女に酒を飲むなと忠告した。酔うほど飲むな。人生を酒で無駄にするな。 腹いせでお酒を飲まないでください。酒を飲んで運転するのは危険だ。酒を飲むのはいいけど、量が問題だ。韓国人は焼酎をとても好んで飲みます。韓国人たちは酒を飲むとき、灰を回します。 私はビールがあまり好きじゃないです。彼はスコッチとなると目がないです。気の抜けたビールは飲みたくない。君中私はもう酒をやめるつもりだ。彼はもうこれ以上酒を飲まない。私は禁止中です。私は男酒中です。 私は酒をやめたので二度と飲みません。来週からお酒をやめることにしました。酒は一切飲んでいません。飲むふりだけするよ。二日酔いはありませんか二日酔いで頭痛がします。二日酔いが冷めました。 酒を飲んで気が楽になりました。空腹に酒を飲みました。好きっぱらに酒を飲みました。お前は雰囲気を台無しにする。酒を飲みたいのをぐっとこらえました。今度は勘弁してくれ。これ以上は飲めないよ。 酔った勢いでした話です。私が酒を準備します。ギター3最後に飲みに行ったのはいつそれは酒のないパーティーだ。寝る前に一杯飲めばぐっすり寝られると思います。ウイスキーを何杯か飲めば良くなると思うよ。 少量の酒は、むしろ、薬になります。